俺の区間は AWM。 はい、どうもスコールです。今回お話しする話がちょっと前、11月ぐらいにですね、荒野行動のゲーム内の課金アイテムの増量システム、これが削除されたじゃないですか。これがですね、この度とある部分の仕様変更で、まあおそらくほぼほぼですね、復活するんじゃないかというふうに、もうほぼ確定するようになりました。まあその理由をですね、今回はお話ししていこうと思います。まあまずですね、なぜ、荒野行動の課金アイテムの増用機能がなくなったのかというお話をします。まあ荒野行動の運営の方も言ってますし、まあ主にGoogle よりはどっちかっていうと Apple 側の方のですね、言うが強いんですけれども、まあ、Apple の方はですね、そのもともとゲーム内の課金アイテムのゲーム内での交換、まあ、売買につながっちゃう、リアルマネートレードにつながってしまう恐れがあるっていうのがありますんで、そのアイテムの交換っていうのを禁じてなんですよ。規約違反としていまして、もしもその機能がアプリに実装されていたら、まあ、そのゲームアプリはその iTunes のストアの方をですね、アプリストアの方を通すことができないような規約になっていたんですよね。もうそもそもダメだったんですよ。で、荒野行動の、アイテム交換システム、課金アイテムの交換機能も本来だったら、まあ、ブラックなように見えるじゃないですか。課金アイテムでしか買えないアイテムを贈与できるっていう風になってましたから。でも今まで最初の方のですね、実装直後っていうのは、一応そのゲーム内の通貨でも買えるアイテムを交換できるっていう形だったんですよね。ダイヤでも買える、金貨でも買えるアイテムを贈与できますよというシステムだったんですけど、まあ現状見ると、まあもうほぼ金券で買う、課金して買うアイテムがほぼじゃないですか、遅れたアイテムって。やっぱそういう風に少しずつ、課金ばっかりを促していくような交換システムを作ってしまったので、おそらく多分ですね、 Apple のそのアプリストア側から荒野行動側に、いやこれちょっと通せませんよと、このアプリはちょっとリジェクトするかもしれませんよというですね、お話があって、まあ、そのこの度ですね、11月の方に贈与機能っていうのが荒野行動の中で削除されたんですよ。で、荒野行動もですね、その削除する際に、その削除のアプリの内容の方にですね、ちょっと端末の問題で贈与機能がちょっとダメなんで、ダメみたいなんで、こちらの機能を削除しましたみたいな感じで、アプリの情報の内容の中に書かれていたんですけれども、まあ、今回ですね、その Apple がその規約、その規定、その課金アイテムを送ってはいけない、課金アイテムを交換できない、その規約をですね、改定しまして、なんと交換してもいいよという風に変わりました。いやこれ本当にですね、僕はもともとノトゲーマー、オンラインゲーマーで、オンラインゲームをですね、結構ハイジンクラスで極めていた人間なんですよ。で、なんでもともとそのアップルの方がその交換をすごく縛っていたかというと、まあ、オンラインゲームとかってかつてめちゃくちゃ流行っていたんですけれども、どうしてもそのリアルマネー、現金を入れて、現金とゲームアイテムを交換して、そのオークションだったりとか、そういう場所で売買する人が多すぎて、やっぱりお金が絡むとどうしても楽しさってゲームは少なくなってしまうんですよね。で、プラスですね、お金が絡むと中国人のチーターとかがゲーム内のアイテムやゲーム内のお金を大量にチートで増やして、それを売る、それを売ることでゲーム内の通貨のバランスっていうのがめちゃくちゃインフレして、通常のプレイヤーは、まあ、その普通の今まで通りのお金の使い方ができなくなる。例えばね、今例えばコカ・コーラがみんな120円とか100円で買ってるじゃないですか。それがね、アイテムの値段が100倍になって、現実世界でですね、コカ・コーラ1万円出さんとコカ・コーラ買いませんみたいな、こんなのふざけとるって思うじゃないですか。まあ、そういうことがゲームの中で起きてしまっていて、それでもゲームがされてしまって、どうしてもオンラインゲームっていうのは長続きしませんでしたし、実際そこで起こるですね、トラブルだったりとか犯罪ですね、まあ、例えば中国の結構そういう人たちが、まあ、犯罪者って言ったら悪いですけど、そういう人たちがですね、外貨を得るために使っていたっていう影響もあって、 Apple はその辺を強く絞っていたんですけれども、まあ、ちょっと世界情勢も変わってですね、中国の方を規制する動きも強くなったので、まあ、そこを兼ねてですね、まあ、アイテム交換ぐらいだったらいいかというふうに、
アップルは規約を改定したんですよね。まあ、この規約改定によって、まあ、おそらくですね、荒野行動の増予機能、これが復活すると思われます。まあ、よかったですね皆さん、これが復活して本当に良かったです。でここがですね、アイテムの交換がですねオールオッケーになったことで、もうちょっとですねいろいろ追加されそうな気もするんですよね。まあ、金券でできること、課金してゲットできるアイテムを通じてできることっていうのがもう少し増えてくるんじゃないかなというふうに思います。まあ、その中での可能性といえばですね、例えばゲーム内でもう100人だったり1000人規模の大会をシステム上でできるようにですね、してしまう。それでなおかつ、ね、その大会で1位取った人には賞金、2位取った人には賞金っていうのをゲーム内のシステムの中で回せるような形だったりとか、まあその多分課金通貨はまだ使えないと思うんで、1位になったらこのアイテムがもらえますみたいな大会をゲーム内のシステムの中で設定できるようになる可能性は十分になります。まあ今のは僕のねちょっと考えた例ではあるんですけれども、ちょっとまあ何らかの形で課金アイテムを通じてより自由度の高いことっていうのができるようになってくると思います。まあ、金券を稼げるとかそういうのは現状できんと思います。金券をやっぱり無料でねゲットできるようにすると、やっぱ何らかの形で不正してからですね、その金券を無限に増やしてお金儲けをしようとするやからっていうのが間違いなく現れますので、まあ、現状その辺はないかなと思いますけど、アイテムを通じてですねいろいろ自由度が増してくるんじゃないかなっていうふうには思います。こんな感じでいろんな情報を動画にしておりますので、チャンネル登録高評価よろしくお願いします。またツイッターの方もやっております。フォローバしろと言われたらフォローバしますのでよろしくです。あと最近ですね TikTok の方も始めましたんで、 TikTok の方もよろしくお願いします。それでは。